皆さん、こんにちは。今回は韓国語を話すのに必須の不規則活用を徹底解説します。韓国語を勉強していると、急にリウルパッチムが消えたりしないですか？例えば、原型のチュプタが話し言葉に変わると、チュオヨと全然違う文字になっている時ってないですか？そう、実はこれはパッチムの不規則活用なんですよ。初級の教材などには、この不規則活用などは出さずに説明や問題を出しているのがほとんどなんですが、韓国語を話すときには、この不規則活用をすごくよく使います。もっと言うと、パッチムの不規則活用を知らないと、いつまで経っても初心者で、一向に韓国語が話せない状態が続いてしまいます。逆にこの不規則活用を知っていると初級の枠を抜けて韓国語が一気に上達します。またこの不規則活用で停滞している人を本当によく見かけますので、私がこの動画でその全てを解決します。初心者を脱出して韓国語が本当に話せる人になってください。それではパッチムの不規則活用の本題に入っていきましょう。この不規則活用は大きく分けてこのように6つの不規則があります。今回はピューパッチムの不規則活用を解説していきます。他の不規則活用は概要欄に載せておきます。この不規則活用はイメージで覚えることがすごく大切で、まずピューパッチムは丸を求められる文法が来るとピューパッチムが消えてウーに変わるイメージを持ってください。この丸は何なのか後でわかります。また、ピューパッチムの不規則活用には3つのルールがあります。今回使う単語をもとに3つに分けておきます。ではまず、不規則1を見ていきましょう。チュプタを以下の2つの文法を使って見ていきます。まず、チュプタをウミョンの形に直すと、寒いから、寒いならとなります。では見ていきます。チュッタの語尾であるタは、韓国語の文法上必ず消えますので、チュップラスウミョンとなるのはわかりますよね。皆さんもご存知の通り、このウとは、前の文字にパッチムがあれば出してくださいという合図です。ですので、チュブミョンとなるのが基本的なルールなんですが、今回はピューパッチムの不規則で、先ほど説明したように、ピューパッチムは丸を求められる文法が来ると、ウに変わると言いました。このウミョンは、この丸を求められてますよね。すなわち、ピューパッチムが消え、ウに変わり、チュウミョンという形に変わる不規則活用なんです。どうですか？なんか嫌でしょう。私もレッスンしていて、皆さんの不満の声が聞こえてきます。でも、これは覚えていかないとダメなルールですので、なぜ変わるのかという疑問は捨てて、どんどん覚えていきましょう。実際私もなぜ変わるのかなどは言語学者でもないので、考える必要はないと思ってます。でも、このルールを知らないと、ずっと初心者のままですので、韓国語を本当に話したい人は頑張って覚えていきましょう。必ず話せるようになります。では次はあおよの文法で見ていきましょう。これはいわゆる様態と言われる文法なんですが、実はこれも丸を求める文法で、あおよというのが正式な文法なんです。ここでも丸を求められてますよね。ではこれもチュッタを使って寒いから寒いですに変えていきましょう。基本通り考えると、チュプラスアオヨですので、チュボヨとなりそうですよね。もし、この基本の様態がまだ理解できてない人は、必ず様態を理解してからこの動画を見てくださいね。基本が分かってない状態で不規則活用を覚えるのは無理ですので、しっかり基本の様態から理解してください。この様態の作り方は概要欄に貼っておきます。では戻って、チュボヨとなりそうなんですが、ピューパッチムは丸があるとウに変わるルールでした。そうするとチュウになりますよね。じゃあ
中よなのかと思った人も多いと思いますが、基本の様態をしっかり理解できている人はピンときましたよね。ペウダという単語を様態直した場合、ペウォヨになったのを覚えてますか？ウは様態の場合、ウォになるんでしたよね。それと同じで、中は中ウォに変わり、中ウォヨとなります。他の単語のトプターも同じ要領で作ります。最後の練習問題で出していますので挑戦してみてください。かなりややこしいルールですが、基本が理解できている人には問題なく理解できる内容ですので、私も頑張ってわかりやすく説明していきます。もしここまでが理解できてない人は、しっかり基本から学び直して、この動画を再度見直してください。必ずわかる内容になってますし、もしこの不規則がわからない場合は、韓国語は話すことができません。韓国語が上手な人は絶対にこのルールを頑張って覚えた人です。この不規則活用が使えないと話せないってことをしっかり理解して乗り越えていきましょう。ここで皆さん、動画の途中ですが、もしこの動画が少しでも皆さんの役に立っていれば、高評価を押してやってください。どんどんいい動画を作るモチベーションにもなりますので、応援がてらにお願いします。また、最新の動画なども見逃したくない人は、チャンネル登録もよろしくお願いします。では続いて、不規則の2を見ていきましょう。文法はわかりやすく、先ほどのうみょんとあおよで見ていきます。単語は、こったととったで見ていきます。不規則の2ですので、1とは少し違うことを理解してくださいね。ではいきます。こったをうみょんの文法を使って、美しいから、美しいならに変えていきます。もうやることはわかりますよね。こプラス、うみょんですので、こぶみょんではなく、こうみょんに変わること。では、あおよで作ってみると、こプラス、あおよですので、不規則活用してあげて、こばよではなく、こうよになりそうですよね。しかし、これは不規則の2です。わざわざ不規則の2として説明しているには訳があります。このままですと不規則の1と同じですもんね。実はこのこったは、あおを求められる文法が来ると、をではなく、わになるんですよ。ですので、こうよではなく、こわよとなります。もうイライラしますよね。気持ち、すごくわかります。私も説明していて、生徒さんの眉間にシワがいった顔、昔から何度も見てきてます。でも、ルールですので、覚えるしか方法がないので、頑張りましょう。では、次の単語の、とったです。この単語は、カンドラなどをよく見ている人は、実はよく耳にしている単語なんです。皆さんは、とわじゅせよという韓国語を聞いたことがないですか？そう、助けてくださいという意味です。カンドラって嫌がらせされたり監禁されたりするシーン多いですので、このとわじゅせよをよく聞きます。ではこのとったをうみょんとあおよの形に直してあげましょう。これは先ほどと同じですので簡単。まずうみょんならとプラスうみょんですので、ピューパッチムがうに変わりとうみょんとなりますよね。次にあおよで見てみると、とプラスあおよですので、とおよではなく、とわよとなります。今習っているのは不規則の2ってことを忘れたらダメですよ。不規則の2は、あおを求められる文法が来ると、キューパッチムは、おではなく、わに変わるんでしたよね。どうですか？ここまで理解できてますか？ここまで理解できていれば、あとは簡単です。もしよくわからないって人は何度も動画を見直してください。すぐにわかる内容ではないので、しっかり時間をかけて理解していってください。また、動画の最後に練習問題を出しておきますので、本当に理解できているのかを確認してみてください。それでは最後の不規則の3を見ていきましょう。これはすごく簡単。この不規則3は、不規則活用のルールが適用されないというルールです。ですので、基本のルールに従えばできてしまう簡単なルールです。V
文法も同じものを使っていきます。単語は行ったとちょったを使っていきます。では行ったをうみょんの文法で作ってみると、いプラスうみょんですよね。そして不規則の3はピューパッチムがうに変わるルールは適用されず、基本通りに作ればいいだけですので、イブミョンとなります。またあおよも同じでイボよとなります。間違ってイウミョンやイオヨなどにしないように注意が必要ですよ。意味が通らないので韓国の人には通じません。それでは最後のチョッタを見て今回のレッスンを終わりにしましょう。不規則3のチョッタをウミョンの形で作るとチョップラスウミョンです。不規則活用を適用せずにチョブミョンとなりますね。そしてあおよで作ってみるとチョップラスあおよですのでチョバヨとなります。これでピューパッチムの不規則活用の説明は終わりなんですが、ここで生徒さんからよくある質問があるので、こちらも紹介しておきます。ピューパッチムがある単語が不規則活用するのは分かったんですが、どの単語が不規則の1で、どの単語が不規則の2、3に該当するのかを判断するんですか？答えとしては、その単語ごとに覚えていくしかありません。ですが、不規則の2は、コプタとトプタの2つだけ。不規則3は、イプタとチョプタの2つだけ。その他の単語は、不規則の1に当てはまると考えれば大丈夫です。文法で、語や自慢などの他の文法の場合は、ピューパッチムの不規則活用はされるんですか？前巻の方でも説明しましたが、丸を求められる文法の時だけ不規則活用のルールが適用されますので、語や自慢などの丸を求められない文法の場合は不規則活用のルールが適用されることはありません。最後の練習問題で出していますので挑戦してみてください。また皆さんが気になる質問やピューパッチムの単語があればコメント欄で教えてください。それでは最後にまとめておきます。不規則1、ピューパッチムはウに変わる。不規則2、あおを求められる文法の時は、ピューパッチムはウではなくワに変わる。不規則3、不規則活用が適用されない。しっかり覚えてこの不規則活用をマスターしましょう。お疲れ様でした。それでは最後に練習問題を出しておきます。本当に理解できているかチェックしてみましょう。では行きます。次の例を見て表を完成させなさい。どうでしたか？全問正解できましたか？もし間違った人は何度も挑戦してピューパッチムの不規則活用をマスターしましょう。また、韓国語の不規則活用は合計6つあります。全部覚えないと初級者からは抜け出せないので、しっかり覚えていきましょう。その他の不規則活用は概要欄に貼っておきます。それでは次回の動画でお会いしましょう。